対分数を異なった形で表現する方について考えてみましょう。ここでの対分数は2か8分の1としましょうか。2か8分の、そうですね、もう少し面白いものにしましょう。2か4分の1を考えましょう。2か4分の1。まずは整数の部分、つまり全体がいくつあるかという部分ですね。2というのは2つの全体があるということを示します。それを文字通り2と考えてもいいですね。ここでは1つの棒を1つの全体としています。全体を8つの部分に分けているので、これは8分の8ですね。この2はここには全体、つまり全体というのは1を示しますけれども、これを1と考えましょう。そしてもう一つを2と考えます。2つの全体ですね。これが2つの全体を示します。そしてさらにそれに4分の1がありますね。これ最後の部分は8つの部分に分割されています。それをまずは4つに分割してみましょう。これ1つ目の4分の1、2つ目の4分の1、4分の3と4つ目もありますね。するとこれらの4つのうちの1つを塗りたいと思います。4つのうちの1つをオレンジで塗りましょうか。1つを塗るとこのようになります。多分あなたは私が8つのうちの2つを塗ったことに気がついたでしょう。というのも4分の1と8分の2は同じことからですね。これでこの対分数を示すことができました。ではこれを分解できるか、もう一つ公式を用いて考えてみましょう。ここではいくつも分数を適当に書いてどうなるか見てみましょう。そうですね。何が1かというのは決まってるわけじゃなくて、ここではこの1本の棒を1と考えています。まずは2分の1を考えてみましょう。この1本の棒が1なので、それを2つに分けた半分が2分の1になりますね。これに色を塗ってみましょう。2分の1に色を塗っています。これが半分ですね。それは8分の4と同じですね。私は8つのうちの4つに色を塗ったことに気がついたでしょう。それはちょうど全体の半分ですね。まずはこんなところでしょうね。次に8分の3を考えてみましょう。8分の3はどのように見えますかね。これあるのはみんな8分の1の箱なので、このどの部分を塗ってもいいんですけども、ここに1、2、3と塗っておきましょう。これで8分の3ですね。そして私はもう一つ、そうですね。8分の8を塗りましょう。8分の8は何でしたでしょうか。 8 分の8というのは全体でしたね。私はまだこの上の1個を塗ってないんですけども、こっちで塗ってみましょう。これが8分の1、8分の2、8分の3、8分の4、8分の5、8分の6、8分の7、そして8分の8を塗りました。それは一つの全体ですね。で、ここも1個埋めておきたいですね。ここに8分の1を置きましょう。もう1個8分の1を置けば、上の棒も全体の1になりますね。これが8分の1です。では、もう残りの8分の2を足しましょう。8分の2を足しますね。8分の2を足す。ここにあるのは全部8分の1の箱なので、この2つ分ですね。1つ、2つと。これ注意してください。8分の2は4分の1と同じことになりますね。これらの4分の1の箱をみんな2つずつに分けたら、部分の数は2倍になって、考えている部分も2倍になるので、この分子と分母に2をかけたのと同じことになりますね。8分の8が1つの全体ということにも注意してください。2分の1足す8分の3足す8分の1から全体の1ができるのも分かりますか。これは、意味が通るでしょう。2分の1は8分の4と同じことです。なぜならここに見たように8つのうちの4つを塗ってますね。そしてここには8分の3があって、これは8分の1があります。これらを全部足し合わせたら、8分の4足す8分の3足す8分の1ですね。それは8分の4足す3足す1になりますね。すると8分の8です。4足す3足す1は8です。ですから8分の8でそれは全体の1になります。このように分数を足したり引いたりしたときに何が起こっているのか見た感じで分かるといいですね。